ここからは第3クォーター再びレックスオンエタファミリーレストランです。よろしくお願いします。いらっしゃって、お家で揃えましょう。イエーイ、イエーイ。これからファミリーレストランがですね、お題を出します。それのですね、答えを皆さんに揃えていただこうという企画でございますので、皆さんはこのお題を聞いてこれだと思ったことを一斉に言葉で発していただきますのでね、よろしくお願いいたします。まず第1問は、はい、ギリギリキスまでなら許せるチームメイトは誰？ではギリギリキスまでなら許せるチームメイトは誰？せーの、グビッツ。ちょっと順番に行きましょう。順番に行きましょう。じゃあまず佐藤選手。アビ。アビ。なんでアビ？なんでアビ？いや、もうそもそも絶対キスなんてしたくないですけど、うん、こうしたときにうん、アビのスラッとした高い鼻が止めてくれそうだから。誰言われた？アビは誰って言ったん？僕レオって言いました。あら、片思いになっちゃった。すれ違い。なぜレオ？レオならなんかふざけた感じで通せるからです。幼い子だとちょっと生々しすぎるんです。誰が勝ちでして本気じゃないってことね。言いました。じゃあ前田選手誰って言いましたか？僕は谷口さんに。なんかちょっと真剣に考えちゃったんですけど。真剣に考えんといてください。レオマジでしそうだな。なんで谷口選手？やっぱりこうかっこいいじゃないですか。おう、だからちょっとこう、うん、なんか優しいので。ほんまに真剣に考えたよ。ちょっと結構ガチで考えちゃった。なんでペロッとしてんの？でなんでペロッとしたのよ。唇舐めた。多分だから頭の中で完全にしてますよ。唇ベチャッとしてるもん。シチュエーションまで考えてるパターンやそれ。そうね。じゃあそう言われました。谷口選手は誰って言いましたか？まあ、自分は匠って言いました。みんなすれ違いやね。すれ違いやな。やば。なぜ？雰囲気ですね。雰囲気。雰囲気も。ああ。かっこいいから。さ、その斉藤選手は誰を呼びますか？僕、大志さんって言いました。あ、それはなぜ？一番綺麗好きなので、うん、清潔感があるから。やった！唇が清潔だと。なるほど。それ大事ですよね。清潔感っていうのはね。はい。みんなすれ違いか。見事に5人バラバラでございました。バラバラ。これでも、一人だけこの中で指名もらってない人います。一人だけもらってない人いるんですよね。悔しいの誰？悔しいっていうのは変だけど悔しい。佐藤選手。佐藤選手ですよ。指名されてないの。いや、佐藤選手。別に嬉しい。別に。じゃあこの5人の中で、はい、今日一番足を引っ張ったのは誰？せーの。たくま。自分で言うてる。自分で言うてるやん。会いました。終わった。これは足引っ張りましたね。罰ゲームは、はい、僕下林のギャグをやっていただきます。おめでとうちゃうわ。残念でした。あれさっき優勝商品やったんですけどね。はい、今回罰ゲームとして使用させていただきます。どんな扱いですか？皆さん今日のところは多めに見てちょうだい。あ、やってもらいましょう。はい、ちょっと待って。ちょっと待って。選手の皆さん一つも笑ってへんや。罰ゲームなんでこういうことでしょ。まあ、罰ゲームね。罰ゲームからこういうことやんか。はい、いや、それはそれで寂しいね、こっち。ややこしいな。ややこしい司会者やわ。まあ、罰ゲームやから。では、どうぞ。皆さん、今日のところは。大目に見てちょうだい。あ、素晴らしい。ポカンと開いてるよ。素晴らしい。こういうのはね、大概選手がやったらみんな笑うもんなんですけど、それでも笑わないってよっぽどあかんですね、このギャグね。もうこのギャグ二度とやらない。いや、素晴らしい。佐藤選手は素晴らしかったです。
ありがとうございます。プロの人に褒めてもらって嬉しいです。ありがとうございます。でもお蔵入りしたんで、このギャグね、もうね。あ、そうなんですか。このギャグは僕、二度とやらないので。はい、というわけでございまして、はい、おうちでソロマショーのコーナーでございました。我々ファミリーレストランですね、一応ここまでということでございまして、はい、まあ、我々も、このレックス応援隊、今シーズンの皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。来シーズン、我々がいるかどうかは分かりませんが、またお会いできることを我々も、願っておりますので、その時はぜひまたよろしくお願いいたします。お願いします。皆さんありがとうございました。以上、おうちで揃えましょうでした。イエーイ、さよなら。フォースクォーターは先ほど前半同様に、タイストークでーす。ガクちゃんが大好きなんですけど。いるよね、こういう人。顔の威圧感が半端ない。います。ワンピースにいそうだよね。これこの人前から歩いてきたら絶対道避けるもん。ちょっと信也さんに今シーズンの思い出の試合についてちょっと話してもらえればと思います。なんで信也さんいいですか。なんか思い出の試合はどの試合だったか、はい、お願いします。これは真面目な話になるんですけど。11月にちゃんと聞いてるよみんな聞いてる聞いてる11月の十何日かに沖縄に確か40点差ぐらいで負けて、それで、はいはい、まあショーンさんと話し合ってもう一回こう細かいとこから見直して、まあ戦術的な面で、でその後の天皇杯でもう一回沖縄ってやった時に、まあ、いい勝ち方、いいバスケットができて勝ったのが、まあ、すごく印象に残ってるなと思います。確かに確かに、あれですもんね、あれきっかけでなんかちょっとやってる僕たちもなんか、あ、自信になったというか、あ、これこうやったらこうやって勝てるんだっていうのをなんか学べたというか、肌で感じた試合やったっていう、うん、結構シーズン終わってからも何人かと喋ってたりすると、やっぱあの試合、うん、あのきっかけって大きかったって言ってましたね。やっぱそうね、まあ、本当に戦術的にはみんなここにいるみんなには相当負担になったぐらい、もう真逆なことを、やり始めたのですごく難しかったかなと思うけど、でもそれは、キャプテンのユースケ大志雅也が、うん、中心になって、そういったこういろんなフラストレーションや不満を全部抑えてくれてやってくれたのはすごくありがたかったかなと思います。やった、いや本当にみんな真面目に聞いてます真面目に、その顔で真面目に聞かれてもなんかこうあんまりこれ何これ喋り損みたいになるガフなんて顔出てないし、なんだアザラシやね、バカにしてる。紅葉は明らかに真面目に聞いてないよ。いやいい話、そんなにみんなポポポポ変えるから全然聞いてなかった絶対みんな話聞いてないよ。西国さん、ちなみに僕も声を数に入れてないんで マジっすか。もう遅刻してきた時点でちょっと殺さろうかなと思ったんですいません、時間間違えましたまあでもそうやってチームで話し合う機会、意識っていうのは、はい、今シーズンのチームっていうのは本当にそういう意味でよくできてたってことだよね、これ大使含めて。いや、できてましたよね。うん、選手同士で話すことが多分そうですね、はい、しっかり何回も何回も長いミーティングも、うん、確かに多かったね、うん、結構ミーティングはね、はい、あの時期、まあ、あの時期ってシーズン通して多かったけど特に多かった。ガックンは今シーズンこの自由度の高い面々がいる中でさっき全然聞いてなかったですけどやっぱそうなるような、ガックン、はい、今シーズンのチーム、まあ、若い選手も多くて、はい、うん若い選手も多くて、はい、まあ、このベテランズたちはまとめるの大変だったと思うけど、はい、改めてこの自由な面々を一緒にワンシーズン戦ってどんな印象を持ちました？でも本当にさっきみんなが言ったように選手の中で
話すことが多かったので、それは僕があのプロになってからあの一番話したチームですね。大使が泣いてるわ。いいこと言うな。あ、やばいって、ふざけすぎやって。はい、あのまあなかなか僕たちもこういうこと普段しないんで、ちょっとあの楽しかったです。お話はできませんでしたけど楽しかったです。で32番しがれエクスターズキャプテン狩野雄介選手お願いいたします。本当に皆さんの応援のおかげで、今シーズンも戦えることができました。選手はバラバラになってしまうんですが、これからもこの選手みんなを応援していただけたらなというふうに思います。本当に今シーズンも熱い応援ありがとうございました。さあということで2019-20シーズン、このメンバーが揃ってですね、イベントというのはですね今日のこの時間が最後になりました。ということで以上をもちまして2019-20シーズンクラブレイクスオンライン感謝祭は終了となります。選手の皆様お疲れ様でした。そしてブースターの皆さんありがとうございました。